ただいまの時刻は16時15分、約4時間が経過しました。消費電力は500前後で、安定しています。電気の残量は 13% になっています。車内の温度は、相変わらず 28.4 度ですね。このぐらいですね。湿度は 40%、 外は 36.9、 湿度が 83%、 若干下がってきてはいますが、先ほど外に出たらとんでもなく暑かったです。はい、4時間が経過して、一番暑い時間ですよね。昼過ぎからずっとつけてましたけど、なんとか4時間持ってもう少しということですね。あとは気温とかね、使用状況によって変わると思いますけど、今回は純粋にエアコンのみの消費電力ということなので、このぐらい持ちましたけど、他にいろいろと電気を使うと、4時間持つか持たないかというところかなと思います。夕方の5時になりました。見えないかな、今 0% に。結局何時間？結局30分、4時間30分、45分。今ね、接続中ですね。はい。ちょうど21時ですね。そろそろ帰ろうと思います。本体の電気蓄電量は 2% です。2% です。ここから DC と AC 走行充電を使ってどれぐらい回復するかというところを検証したいと思います。はい、1時間45分走ってみましたけど、バッテリーの回復は 43% です。だいたい500ワットぐらいなので、そうですね、こんなもんかなという感じです。一回使い切っちゃうと、回復はなかなか大変だなと、そんな感じがします。はい、以上です。